パイナップルを使ってパイナップルゼリーを作っていきたいと思います。じゃあまずパイナップル切っていきます。おお。じゃあこの中を切り抜いていきます。わっ、ういっ。一回ジュース移します。あ、でもそんなに出ないんだね。こんな感じにできました。このジップロックにパイナップルくり抜いたのを入れてます。ちょっと少なくなっちゃったけど完成しました。1日冷やします。24時間冷蔵庫に置いてきました。できてる？できてる。ちょっといろいろあったところもあるけど、パイナップルはなんかゼラチンじゃ固まらなくて寒天で固まるので寒天で固めました。でこっちは何？半分に切ったやつ。いただきます。せーの。おいしい。なんかパイナップルじゃない。食べてみて。いや、パイナップルだよ。嘘、寒天の味しない？ちょっと寒天を多く入れすぎちゃったかな。だよ。いろいろ失敗したけど美味しかったです。おいしいよ。みんなも分量とかに気をつけて
ゼリーを作ってみてね。バイバーイ。また見てね。見てね。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。ボタンもよろしくお願いします。バイバーイ。